シラミ駆除後の再発防止策と注意点。イントロダクション。シラミの駆除は非常に困難で時間のかかる作業ですが、最も重要なのは再発を防ぐことです。せっかく駆除しても、適切な対策を取らないと、再び感染してしまう可能性が高いのです。一度の駆除で完全に終わらせるために、どのような具体的な対策が必要なのか、順を追って詳しく解説していきましょう。定期的な頭皮チェックの重要性。やっと治ったと思ったのに、なんで毎日頭見なきゃいけないのだ。面倒くさいし、時間もかかるのだ。シラミは1匹でも見落としがあると、あっという間に大量繁殖してしまうの。特に産卵期のメスは1日に4、8個もの卵を産むことができて、その卵は1週間程度で孵化してしまうの。だから完全駆除を確認するまでの2週間は毎日丁寧にチェックする必要があるのよ。寝具と衣類の適切な処理。お布団とか服とか全部捨てちゃわないといけないのだ。新しく買い直すのは大変なのだ。そこまで極端なことはしなくていいわよ。シラミは60度以上の高温で死滅するから、お湯での洗濯が効果的なの。それからどうしても洗濯できないものは密閉した袋に入れて48時間以上放置することでシラミを駆除できるわよ。特に頭が直接触れる枕カバーは毎日新しいものに取り替えた方がいいわね。家族や周囲への感染予防。もし家族に移しちゃったらどうすればいいのだ。心配なのだ。シラミは接触で感染するから、家族全員の同時チェックと治療が大切なの。それから学校や保育園にはすぐに報告して、他の子どもたちへの集団感染を防ぐ必要があるわね。隠さずに報告することで適切な対策を取ることができるのよ。シャンプーと櫛の選び方。済んだもん、普通の市販のシャンプーを使うだけじゃダメなのだ。予防的なケアにはティーツリーオイルやラベンダーオイルとかの天然成分を含む専用シャンプーが効果的よ。それからシラミ専用の細かい櫛を使って定期的に頭皮をチェックすることで新たな感染や再発を早期に発見することができるのよ。環境整備のポイント。お掃除まで必要なのだ。特にソファやカーペット、車の座席とか頭が触れる可能性のある場所は掃除や消毒が必要なの。それから家族間での帽子やタオル、ヘアブラシとかの共有は避けて個人専用のものを使用することも大切な予防策なのよ。まとめ。シラミの再発を防ぐためには、継続的な観察と徹底的な衛生管理が不可欠です。一度の治療で安心せず、少なくとも2週間は警戒を続け、定期的なチェックと予防措置を実施することで、完全な駆除が可能になります。また、家族や周囲の人々との適切な情報共有も、感染拡大を防ぐ重要なポイントとなります。慎重な対応を心がけることで、シラミの再発リスクを最小限に抑えることができるのです。今日の動画はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。このチャンネルでは嫌な虫に関する情報を5分以内の短くまとめた動画を毎日投稿中。気持ち悪いと思ったり、嫌な虫に興味があるならチャンネル登録や他の動画も見てみてね。